講談師の神田三緑でございます。敵を知り味方を知らば百戦危うからずと、まあ、このように孫子が申し上げておりますけれども、まず敵を知り、そして己を知ったことによりまして、百戦しても百戦負けないというようなことでございます。我々がまず知らないといけないのがコロナウイルス、まあ、これはどういうものかと申しますと、人や動物に引き起こすこのウイルス、このウイルス性のものの一種でございます。形が太陽の光環に似ている、これをコロナと申しまして名付けられました。発熱や咳の症状が見られ、肺炎を引き起こし、最悪には死に至るというような危険なウイルス。ある時コロナウイルス連合軍がわっと日本国に攻め込んでまいりました。いきなりの不意打ちでございますが、危機感のない日本人は普段通りの生活をしていると感染者が出てまいります。その感染者の唾、咳、くしゃみによって人から人、次から次へと感染者が出てまいります。あまりの攻撃に一旦はひるみかけましたが、こんなことでへこたれてしまう日本人ではありません。それを防ぐために使用いたしましたのがマスク。このマスク、いかにと見てあれば、白地に布のついたものから左右に紐を結いつけ、これを手にいたしますと鼻口を塞いで防御に及ぶ。これ敵が攻め込んでくるには少し頼りないんですけれども、感染者が味方にウイルスを移さないというようなことでは役に立つわけでございます。そして戦いを終えました者たちが家に着くと、石鹸で持ちまして手を洗いまして、それからうがいをといたしますてとウイルスを流し、そして敵の侵入を防ぎ込むことに成功をいたしました。さあこれ飛びましたコロナウイルス連合軍、まるであしらおが荒れたるような勢いに、カッとばかりに怒り狂い、人が多く集まるところに感染者を誘導をいたしまして、密室にて攻撃をいたしますクラスター。これによって多くの者たちが一気に集団感染いたしました。さあこうなりますと日本国も危うくなってまいります。この戦況を見ました総大将の内閣総理大臣が手段を講しました。会心の一撃がアベノマスク、一世帯あたり2枚のマスクを配るという荒技には、これにはコロナウイルス連合軍があっと驚いた。そこで最終兵器のオーバーシュート、またの名を感染爆発の手を講じてまいりますが、こうなったら大変でございます。いよいよ危機的状況に陥りましたる日本国民、これから総大将の内閣総理大臣が緊急事態宣言を宣言をいたしまして、籠城を決め込むという戦術に乗り出してまいりました。果たしてこの戦いの勝敗はどうなるのか、気になるところではございますが、私の持ち時間いっぱいとなりましたので、またの機会に申し上げることといたしまして、新型コロナウイルス合戦の一席、これにて読み終わりでございます。